びとともにバックライオンの音を体に感じながら心ゆくまでお楽しみください。さあ、それではカウントダウン5からお願いします。それでは皆さんいきますよ。5、4、3、2、1、さあ点火です。つけろ。
ゃんどこ？はい。かいさん。ねえ。
さんに大きな拍手をお送りください。ありがとうございます。以上をもちまして第42回はさま花火大会を終了いたします。本日はご来場ご観覧